今回はトロトロのナスがとっても美味しいナス肉味噌丼を作ります。それでは材料です。豚ひき肉、ナス、お酒、味噌、砂糖、卵黄、糸唐辛子、白ごまを使います。味噌だれを作ります。お酒、味噌、砂糖を入れます。しっかりかき混ぜて味噌と砂糖を溶かします。ナスをカットします。ヘタを取り除いて縦半分にカットして斜め切りにしていきます。ナスのさ、むきゅっとした食感苦手なんだよな。フライパンにサラダ油を入れてナスを入れます。軽く油になじませたら豚ひき肉を入れます。味噌だれを入れます。豚ひき肉を軽く崩しておいて蓋をして4分蒸し焼きにします。4分経ったら蓋を取ります。味噌だれが全体に行き渡るように絡めながら焼いていきます。ナスがくたっとしたら火から下ろします。ご飯15分かよ、マジかよ。ご飯にのせます。中心部に少しくぼみを作り卵黄をのせます。白ごまを振ります。糸唐辛子をのせます。ナスを噛んだ時のむぎゅっとした食感がなくとろとろして食べやすい、これならナスが苦手な方でも美味しく食べられます。今回もご視聴いただきましてありがとうございます。この動画が少しでも皆様のお役に立ったら、いいねボタンかチャンネル登録をよろしくお願いします。また、動画や作ってみた感想などを簡単な絵文字だけでもコメント欄に残していただけると励みになります。